OK シーリー、現状のシアの状況は？プラネトゥーヌが取り戻されたこと、バズール現象の抑制装置が設置されたことを機に、スマホのシェア率に変動が生じております。そうですか。私の力に影響が出る前に、IS クリスタルを回収できてよかったです。はい。マスターの力は今、スマホのシェア率の変動により、乱れが生じています。ここから、次はどうするか、ですね。よし！設置完了！これでもう完璧ってやつ？街とかその周辺でバズール現象が発生する心配がなくなったっていうか。マホちゃん、お疲れ様。これで一安心だね。うんうん。この足にかかれば 100% 保証！さすがにそれは盛りすぎでしょう。かなりの高い確率で、バズール現象の発生を防げるのは確かだけれど。それだけでも十分な効果だわ。ブランさん、来てくれたんですね。これから先、ルイーを守ってくれる大事な装置を設置するんだから、立ち会うのは当然よ。それに、この子たちも来たがったから。やっほー、ネプギア。ちゃんとお仕事してるか来てあげたわよ。ネプギアちゃん。応援に来たよ。あ、二人とも来てくれて嬉しいな。あまり邪魔しちゃダメよ。大丈夫。あとはスイッチをオンにしてバイブスを上げ上げにするだけっしょ。意味わかんない言葉使わないの。準備は完了しました。あとは作動させるだけです。ここはブランさんがスイッチを。私やりたい。私も。はいはい、それじゃあ3人でやりましょう。はーい、せーのっていくよ。せーの。おお、これだけ？何も起こらないよ。いや、何も起こらないようにするのが抑制装置なので。これでルビーの街は安全ね。なんだかほっとしたわ。てか、ルビーの設置が最後になっちゃってごめんね。それは構わないわ。ルビーは比較的バズール現象の発生率が低い国だったから、発生率の高いラステーションやリーンボックスを優先するのは当然よ。ねえねえ、先にこれを設置した国ってもう効果が出てるんだよね。もち！大船に乗ったつもりで豪華客船クルーズしちゃっていいよ。そこは大船に乗ったつもりで安心してでしょ。とにかくこれでルビーも安心だね、お姉ちゃん。ええ、未だに危機が去ったわけじゃないけれど、国民たちの不安が減った分、シェアの減少にも歯止めがかかるはずよ。うんうん、そこも期待してていいよ。これで各国ともほっと一息つけるっしょ。あ、そういえばネプギア、ネプテューヌって今頃どうしてるの？あ、お姉ちゃんでしたら、ここのところ毎日プラネテューヌで事後処理に追われてます。お姉ちゃん、すごく頑張ってて、体を壊したりしないか、私、ちょっと心配で。あのネプテューヌが真面目に仕事を？むしろ大丈夫なの、それ。お姉ちゃんは、バックアップに回るから、これからは私を中心に動いていけばいいって言ってたけど、そういうのは、お姉ちゃんの役目だったのに、私に、そんな大役務まるかな。私もネプテューヌに負けてられないわ。早く帰って仕事を片付けましょう。お姉ちゃんまたお仕事。せっかくお外に出たのに。何言ってるの。ロムとラムもお勉強の時間でしょ。ほら、一緒に戻るわよ。うん、ママ。はあ、わかったわ。
一緒にケーキでも食べに行きましょう。やったー、お姉ちゃん大好き。それじゃあネプギア、また後でね。ブランさんたち行っちゃったね。ねえ、せっかくだしさ、このメンツでどっか行く？自由時間ってことで。いいけど、あんまり長いはできないわよ。そんなこと言わずにさ、ほら行こう行こう。いきなりどこか行くって言われても。真帆は何か目的でもあるの？え、別にないけど、観光してルイの名所とか美味しいものとかを楽しみたいなって。あのね、私たちは遊びに来たわけじゃないのよ。ちょっとくらいいいじゃん。いい刺激になるかもだし。何がいい刺激よ。ネプギアも何か言ってやって。もしかすると真帆ちゃんの記憶が戻るきっかけになるかも。そうそう、それ遊んでるうちにアーシの記憶が戻るかも。ギアチーナイス。まったく、ネプギアは真帆に甘いんだから。うん、じゃあ決まりだね。二人は行きたい場所ってあるの？あーしはね、めっちゃ映えるって噂のアイスクリーム屋に行きたい。どうせなら有意義なところを観光したいわ。確かルイの歴史における重要な物品を展示してる博物館があったわよね。博物館？全然テンション上がんないじゃん。自分の記憶を取り戻したいんでしょ？だったら知的な刺激を得るべきだわ。それなら別に何か食べてからでもいいし。ギアチーはどっちに行きたい？そうね、ここはネプギアに決めてもらいましょう。私？じゃーん！ここがアーシの激推し、映えるって超話題のアイスクリーム屋さん。わあ、並んでるアイスのサンプル、どれもすっごくかわいいね。でしょでしょ、マジ夢かわ。ルイの街並みをイメージして作ったアイスだって書いてある。っていうか、トッピングの量が尋常じゃないわね。食べ方がよくわからないわ、これ。まあまあ、なんとかなるから大丈夫。お姉さん、トリマ、めっちゃ映えそうなやつ激盛りのモリモリで3つください。どさくさに紛れて人の分まで注文するな。私は普通のサイズでいいから。私もアンリちゃんと同じにしよっと。二人とも、ここで日和とかマジないわ。泣いた。真帆ちゃんがおすすめするだけあって、すっごく美味しいね。うん、悪くないわ。あのプリンが乗ってるアイスをお姉ちゃんに食べさせてあげたいな。というか、当の本人がまだ食べていないんだけど、さっきから何してるの？何って、ミンツブ用の撮影。こっちの角度の方がいいかな。はあ、やっぱギガ盛りアイス超映える。真帆ちゃん、さすがにそろそろ食べないと溶けちゃうよ。いまいち決まらないから、あとちょっとだけ。とかやってるうちに。ああ、やば、溶け始めた。だから言ったのに、早く食べないとトッピングごと落ちるわよ。冷たい、おいしい。けど、もっとゆっくり食べたかった、つらみ。いろいろあったけど楽しかったね。他に行きたいところってある？あ、そうそう、もう一つ行きたいとこあったんだった。ああ、例のあれを設置するのね。アンリー分かってる。ギアチーも来て来て。うん、いいけど。
何するんだろう。高台の方まで来ちゃったね。目的地ってここなの？そうね、ここなら条件にぴったり。んじゃ、そろそろギアチーに今回の目的を発表します。あ、やっと教えてくれるんだ。じゃじゃーん、なんと基地局の設置です。基地局ってマジフォンの通信を中継する建物のことだよね。そんなすごいものをここに建てるの？なんてギアチーが思ってるような大掛かりなやつじゃないよ。ええ、開けた場所の地面に真帆が作った装置を埋めるだけよ。で、これがその実物。コンパクトにすんのに苦労したわ。でもそんな小ぶりな装置が基地局になっちゃうんだね。あしら、バズール現象を解明するのにデータを集めてたじゃん。あれもっと大規模にやりたくって、マジフォン使えばいけんじゃねって思ったんだよね。世界中のみんなのマジフォンのセンサーと、ついでに CPU もちょっち借りて情報処理を並列化するわけ。そしたら今よりずーっとたくさんのデータを扱えて、バズール現象解明もめっちゃ早くなると思うっしょ。すごいすごいよ、真帆ちゃん。え、ちょ、まあそんな褒められると照れんじゃん。っていうかギアチーすこってかさ、実はこれってギアチーの絵の具屋を見てて思いついたんだよね。一個でダメなら合体して機能を追加する。マジフォンも一つ一つの処理能力は小さくてもいっぱい集まればすごいことできるって。まったく、簡単に言ってくれるわよね。そんな途方もないコードを書くこっちの身にもなってよ。だからこの装置はある意味ここにいる3人で作ったみたいな。私の N ギアが真帆ちゃんの役に立てて嬉しいよ。アンリーギアチー、3人で世界を救っちゃおう。うん、頑張ろうね。まったく、真帆はいつも大げさなんだから。とか言いつつ、アンリーもまんざらでもないって感じ。あ、そうだ、基地局1号を設置する記念にこの3人で写真撮ろうよ。写真。うん、私も N ギアで撮影したいな。今日は3人の記念日だね。そうと決まったらめっちゃ映えるやつ足が撮ってあげる。ほら、アンリーも入って入って。まあ拒否する理由もないし、いいわよ。うん、アンリちゃんも一緒に撮ろうね。ギアチー、3人ともちゃんと画面に入ってる？ちょっとだけはみ出してるかな。アンリちゃん、もう少しこっちに寄ってくれる？これくらいでいい？アンリってばミリ単位でしか動いてないじゃん。えい、こうしてやる。ちょ、真帆、そんなに密着したら暑苦しいでしょ。せっかくなんだし、くっつこうよ。それじゃあ撮るね。3、2、1、はい、チーズ。は、綺麗に撮れてるみたいでしょ。じゃあ次はアーシのマジフォンね。10枚は撮るから。真帆、撮りすぎよ。あー、撮った撮った、撮りまくり、一生分撮ったわ。まったく、限度ってものを知らないんだから。だってさ、いつお別れするかわかんないじゃん。思い出はちゃんと残しておいた方がいいから。真帆ちゃん？俺、ああ、知ってば、なんでそんなこと考えたんだろう。びっくりさせないでよ。急にシリアスに言うんだから。でも、気持ち、わかるな。私もちょっと前まで、お姉ちゃんを失ったって思ってたから。ネプギア。ギアチー。大丈夫だって、アーシラはずっと一緒だし、ずっとも。
と思うか。真帆とずっと一緒ねえ。どれだけ面倒を見させる気よ。わあ、ひどっ。アンリーマジひどくね。照れてるんだよ。こうなったらマジで永久にくっついててやるっしょ。我らずっとも永久超絶不滅。いや、真帆はもっと自立しなさいよ。永久に続くものなどありません。それが形のない友情だとしても。あなたは。灰色の女神、それにシーリーさん。一度だけ忠告します。その装置を設置するのはやめておきなさい。なんでそんなこと言うの？てか、あんた結局何者なわけ？気づいていないのですね。自分の犯した罪に気づかず、のうのうと生きている。不愉快です。足の罪？あなたは、記憶をなくす前の真帆ちゃんのことを知ってるんですか？ネプギア。お願いです！教えてください！真帆ちゃんのこと！お断りします。私には、やるべきことがある。やるべきこと？あなたは、一体何が目的なんですか？答えるつもりはありません。あなたたちが知るべきではない。何それ！自分は命令するくせに人の質問には答えないの？もう一度だけ、告げます。その装置の設置は、やめておきなさい。それで素直にはいって言うと思った？絶対嫌！意地でも設置する！わからずや。私の言う通りにするつもりがないのなら、いっそ力ずくで。まさかこんな簡単に、また現れてくれるなんて思わなかった。あの時、あなたは PC 大陸を、女神様のお住まいを攻撃した。アンリちゃん？あそこには大勢の人が働いていた。私のお父さんとお母さんも。私は許さない。あなただけは私がこの手で。アンリちゃん、ダメ！話してね、プギア。アンリ、アンリのお父さんとお母さん、女神の住んでるところ。ねえ、いろいろ知ってるなら教えてよ。やめろ、私に触れるな。真帆ちゃん、どうしたの？真帆ちゃん、タワーが崩れ、人が。マスター、大丈夫ですか？バイタル低下、精神波に乱れ、危険です。退避を推奨します。真帆ちゃん、急にどうしちゃったの？それに、あの人まで苦しみ始めて。真帆、しっかりなさい。タイミングで発生するのよ。それにバズール現象の抑制装置が機能してない。観測結果も今までのバズール現象と似たようで異なる数値が出てる。このバズール現象は少し違う。緊急プロトコルを発動します。マスターの生存を最優先。自己判断により
この場から撤退します。頼みます、シーリー。待ちなさい、まだあなたには聞きたいことが。いや、マホちゃん、パズール現象、こんなにモンスターが。痛い、痛い。マホちゃんは動けない。アンリちゃんと二人運んで逃げる、無理だ。モンスターにどの道追いつかれる。マホ、あなた一体どうしちゃったのよ。いつもバカみたいに元気なくせに。やるしかない、二人を守りながら戦う。ネプギア、ネプギアちゃん、お待たせ。ナイスタイミングだったわね。ユニちゃん、ロムちゃん、ラムちゃん。お礼なら後で聞くわ。さあ、とっとと片付けちゃいましょう。ふん、アンリちゃん、マホちゃんのことお願い。できる限り遠くへ逃げて。わかったわ。ネプギアたちも気をつけて。マホ、大丈夫？痛い、いや、痛い。マホ、もうすぐ町に着くから、そうすれば。町、タワーが崩れて、町が、いや、いや。マホ、ダメ。一人で行っちゃダメ。待って。この辺りにバズエーサーが。あれじゃない、ネプギア。うわー、うん、そうみたい。それじゃあみんな行く。待って、みんな。ネプギアちゃん、あれ、マホちゃん。痛い、痛い、痛い、痛い。うわー、まあ、え、バズエンサーを倒しちゃった。マホちゃん、あ、止まらない、頭の痛みが止まらない。バズール現象じゃないなら何なのよ、この痛み。何が原因なのよ。あ、きっとあれだわ、あの基地局とかいうやつね。きっとそう、あれが原因だわ。一度にマジフォンが集めたシェアを吸収してるんだ。壊す、壊さなきゃ、今すぐ。マホちゃん、落ち着いて。邪魔しないで、頭が痛くて仕方ないの。ネプギア、構えて。いつものマホと様子が全然違うわ。邪魔するなら誰だろうと容赦しない。マホちゃん、助けて、お姉ちゃん。マホちゃん、うるさい、話しかけないで、邪魔しないで。あの基地局を壊せばきっとこの痛みから解放される。マホちゃん、どうしちゃったの。わかんない、わかんないけど、苦しそうなのはわかる。ネプギア、なんとか魔法を抑えるわよ。うん、マホちゃん、もう少しだけ耐えて。痛い、痛い。私はお姉ちゃんのために頑張ってきたのに。頑張ってもお姉ちゃんは戻ってこなかったじゃない。なんでこんな目に遭うの。あとどれくらい頑張ればいいの。私は予備じゃない、お姉ちゃんの予備なんかじゃない。痛い、痛いよ。嬉しい、お願いだから邪魔しないでよ。私は
つまで頑張ればいいの？女神化、溶けちゃいましたね。真帆ちゃん！ネプギア、今のうちに真帆を。モンスター、もうバズエンサーは消えたんだから残ってないで消えなさいよ。ネプギアちゃん、真帆ちゃんが痛い痛い。待って、真帆ちゃん行かないで。いや、こんな時にごちゃごちゃと。モンスターを倒してすぐに追いかけないと。あれ足、魔法、目が覚めたのね。アンリー、もうバカ、私から離れるんじゃないわよ。本当にバカ、心配させて。ごめんアンリー。ここは？ここはルイの病院よ。魔法、あなたボロボロの状態で見つかったの。きっとモンスターに襲われたのね。ごめんね。私が魔法を見失わなければこんなことにはならなかった。本当にごめんね。足、あんまり覚えてないけど、アンリーは悪くないよ。足がどっか突っ走っちゃったのが悪いんだからさ。だから謝らないで、アンリー。魔法、あとさ、アンリー。ん？何？あの時めちゃんこ頭痛くて本当にヤババだったんだけどさ、足ちょっと思い出したかも。思い出した？それって記憶が？うん、そう、足にはさ、お姉ちゃんがいたんだなって。お姉ちゃんがいたってことは思い出せたよ。まあどんなお姉ちゃんかとか、お姉ちゃんとの思い出とかは全然わかんないけど、一歩前進じゃね？そうね、なんか魔法らしいわ。でしょ？あの頭痛のおかげかなって。次も思い出すために来い来いってね。バカ、調子に乗らないの。あいって、もう足病人だったら大声上げないで安静にしてなさい。魔法ちゃん、目覚めたの？うん、アンリには話さないわけ？魔法と戦ったってこと。どうしようか迷ってる。錯乱って言っちゃ悪いけど、私たちのこと攻撃してきたわよね。それにバズエンサーも簡単に倒してた。魔法には何かあるんじゃない？何かって？例えばIFさんが追っている謎の存在に関連してたりとか。今日の真帆は何かおかしかった。今まで見なかった一面を見たと思う。でも真帆ちゃん頭が痛いってずっと苦しそうにしてたよ。そうね、あれは本当に苦しかったんだと思う。だから例えば演技とかしきれず本性が見えた、とか。演技って、私たちを騙してたり？真帆ちゃんはそんなひどいこと、きっとしないわよ。わかんない。記憶がないっていうのも、本当なのかすら、私たちには証明できないでしょ？それは。私は、あんな状態だったとはいえ、マホには何かあるんじゃないかって思う。それこそ今回の事件全体に関わるような何かが。それでもあんたはマホと一緒にいる？私は確かにマホちゃんには何かあるんだと思う。それでも私は
真帆ちゃんを信じてる。なんか矛盾しているようでうまくは言えないんだけど、もし真帆ちゃんが記憶喪失を偽っていたとしても、一緒に冒険してきた真帆ちゃんは嘘偽りないありのままの真帆ちゃんだと思う。だから私は真帆ちゃんを信じるよ。そっか。ごめん、ユニちゃん。何謝ってるのよ。あんたが信じるって決めたんでしょ。私はそう決めたあんたを信じるわ。何年ずっと一緒にいると思ってるのよ。ユニちゃん、ありがとう。あと、バズール現象が発生した時、助けに来てくれて本当にありがとね。すごいタイミングだったね。どうして私たちがピンチだって分かったの？偶然よ。私たち、ネプギアを呼びに来たのよ。そうそう。こっち本題なのよね。とにかく、これを見て。動画配信？この動画を見ている貴様たちに、とっておきの情報を教えてやろう。バズール現象が世界中に広がる中、外に出ることすら難しくなっている昨今、誰もが人とのつながりに飢えているだろう。そんな時こそネットだ。でも品薄状態でスマホが買えない、やりたいのにネットができない。だが安心するがいい、この高性能スマホマジホンがある。私からの出血大サービス。通常なら1台あたり3キュッパのところ、今なら希望者になんと無料で配布。この動画が広告としてあらゆる動画配信サイトで流れ始めたのよ。なんだかすごいノリノリで喋ってるわよね。マジフォンをタダで配ったりするなんて、何か企んでるのかな。ネプギア、急いでプラネテューヌに戻りましょう。うん、お姉ちゃんやインスンさんに相談しなくちゃ。マジェコンヌが動き出したって。